久々に今日ブーニーさんの車乗ってます。相変わらずすごい前、教習車かっていうぐらい前だからね、ブーニーさん。安心安全の運転ですから。全然怖いんだよ、できないのもう。車自体がもうボロボロで、もうさらにボロボロになってたから。外装とかも結構すごくなったね。ハゲハゲになったね。光が見えるんだね、ブーニーさんね。あ、そうです。なかなか光ってこないんで、まだ見えないですね。もう旅大丈夫？パリって行っちゃいそうじゃん、ここ。ここは。雨漏りひどいんじゃない？雨漏りはギリ大丈夫です。これワイパー動かないの？それ動かしたことないです。後ろワイパー動かない。読むんだよな、しかもな、こんなことしてたら。ドラレコとかついてたの？ついてないです。当たり前だよね。俺の記憶に、俺の頭の中に残す感じです。記憶は。映像は。すごい寄ってきたんだけど。5分ぐらいしか乗ってない。もう揺れがすごいんだよ。しかもあの太陽とこの車の汚れから、あとこの揺れ、車の乗り心地が悪いから、すごい中東に来た感じだったっていうのがあるから、そういう淵旅行気分を味わっていただくこと。砂漠の中で車乗らされてるのかなみたいな。行ったことないんだけどね。うん、私もないです。こんな気分じゃないかなと思うんだよな。ここら辺も土だらけだしさ、こんな車壊れてるしさ。壊れてないですよ、ちゃんと動いてるじゃないですか。今急騰だよこれ。え、あれが何見えてる？チンポコに見えますね、これ。何となってやべやべ、なんか来たよ、来たよ。やべやべ、なんから気をつけてね、気をつけて。やべやべ、なんか来ましたよ、これ。え、無視しといた方がいいです。無視無視しといた方がいいです。無視、絶対無視。無視開けちゃダメだ、絶対。なんか言ってる。無視うん、何やってんだよ。見ろこら、おい。いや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 、このカメラの映像見せろこら、おい。